駐車ありがとうございます。この電車は地下鉄半蔵門線東急田園都市線着通急行中央臨海行きです。押上から半蔵門線内渋谷までは3駅に加え東急線内は急行です。次は宣言台お客様でお願いいたします。座席はお互い譲り合っておかけください。The next station is 宣言台。
次は越谷に停まります。The next station is 越谷。
新越谷です。お出口は右側です。JR 武蔵野線南浦和中本町方面新松戸西船橋方面ご利用のお客様はお乗り換えです。お忘れ物ございませんようお気をつけください。新越谷の次は草加に止まります。途中の蘭王、新田、獨協大学前には止まりません。